疑惑がスクープをされました。それは石破派の政治資金報告書の不記載と裏金、そして中抜きの実態であります。皆さん、石破首相の新たな疑惑、徹底した真相究明、早期に求められているのではないでしょうか。日本共産党はこの間、企業団体転勤、政党助成金を1円も受け取っておらず、そしてパーティー券も含み企業団体転勤全面禁止を30年間訴え続けた唯一の政党です。皆さんのこの裏金政治をやめさせてほしい、この願いに応えられるのは日本共産党、ありがとうございます。大きく伸ばしていただくことです。